私、壇蜜が日本人が古から育んできた美意識の謎を探ります。なかなかその顔を見せながら反対方向に体を向けるっていうのが難しかったなと思います。これはすごい迫力ですね。なんか緊張してきちゃいましたね、こっちが。日本美貌、つながる名作誕生のドラマ、どうぞお楽しみに。